きチャンネル。ジョブ。こんにちは。さあ、最近里崎がびっくりしたこと。はい。いつ撮ったかどうかもわからなかった動画が出すとすごい再生回数の時。え、そんな最近ありましたっけ？先週？はい。先週？はい。なんか水曜日かなんかに出した。あるある。もういつ撮ったか、俺もう何の話したかも忘れちゃってて。いや、私もあれ忘れてました。いつ撮ったかも分かんなくて、それは結構もう回ってんのよ。20万近く。あ、本当だ、びっくり。あ、結構回ってますね今。なんで本当だ、奇跡のよ。はい。ストック30個あるのよ、はい、え、そんなあります？あるらしいのよ、30個。はい。え、じゃあ最高は最高動画っていつ撮ったやつなんでしょうね。さあ、もう分かんないね、ストックの。はい、うん、もしかしたら まだだから前みたいに、はい、あのずっと置いてて、はい、1年後に出すみたいなのが、出してないのこれ、早く出さなきゃみたいなね。そうですね。なんなら私どんどん髪の毛伸びててるんで、うん、この辺の時の分かるかもしれないですよ。全然あると思うよ。ねえ、最高は2020年の5月、うん、最高2020年5月。2年前。2年前のあんの？タイトル何ですか？野球界こんなの全く意味ない。あれか。え、何何何の写真だっけ？俺もうそれはもう何やったか分かるよ。これとかね。そうです。ああ、もう分かる。もう覚えてない。2年前の動画がまだストックありますか？あります。おお。わお。だ30個あるからストック。そっか、うん、それもトレンドとかなんか中に変わってないですよね。大丈夫、今出してもいいやつですよね。大丈夫、もうそう、もう何かあったらこれは2020年5月に収録したものですみたいな。出すんですか？2年前私多分相当髪短いなきっと。はい、で今日はですね、はい、本題で今日は高校野球問題です。お、甲子園もね、はい、終わって育英がね、仙台育英が優勝して、うん、して白河の、うん、超えてみたいなね、はい、で飛行機は認めませんよみたいなね、はい、新幹線で白河の席を初めて超えたみたいな。なんか本人たちがリポートしてましたね。してましたね。今超えますみたいな。だから苫小牧優勝してるけど、はい、苫小牧は認めてないらしい。あ、そっか、うん、東北、そうですね、北海道は、うん、新幹線じゃないから、はい、飛行機で超えてるから、はい、あの新幹線の場合だけ白河の席を超えたみたいな。あ、なるほど。でも感動的だったでしょ。もう良かったですね。初のね、東北で優勝して。監督もなんかね、コメントが素敵でしたね。良かったじゃないですか。はい。じゃあここで、はい、今年も、まあ、毎年問題なんだけども、じゃあこの問題について、はい、越境入学、あ、う、り、ん、かなしか、うん、どうですか、赤羽さん。越境だから自分の出身地じゃないところに、はい、わざわざこう、そうそうその高校に入るために、そうそうそう、ザラにあるじゃないですか今も、うん、だからそれを結構なんか。規制しなきゃいけないとかなんとかって結構ネットメディアになるじゃないですか、はい、そのことをどうですか。もうなんかそれ当たり前のように行われてたんで、まあしょうがないかと思ってましたけど、うん、まあでも正直言うとなんかその県にいる人たちでの方がなんか県代表感があるなっていう感じはするんですよ。そうすると今大阪って強豪ってじゃないですか、うんうんうん、大阪は本当に強豪になるのかもわからないし、本当になんか県対抗みたいな感じでもやってほしいなと思いますけど、うんうん、まあでも私立ってそういうところはまあ自由っていうのあるので、うん、まあまあしょうがないかなと思いますよね。そうだから、うん、あの俺は正直その賛否はあってもいいと思うんだよ。人の考え方だからね、はい、そんなのなんとかっていう人もいればね、うん、あの逆に別にいいんじゃないのっていう人もいるんだけど、あのもういい加減なことするあの記事書くやつはもうどうにか知ってくれって思う。はい、そのだ今年一番かわいそうだったのが大阪桐蔭、はい、あの大阪桐蔭でその越境入学多いとかね、うん、こんなお前全国のお前全国選抜みたいなもんやないかとか、うん、そこまでしてとかね、高校や教育の場やとかね、うん、そんなんで強くしてみたいな、うん、で越境入学は認めるべきじゃないとか、うん、っていう記事とかいろんな意見とかあったんだけど、うんはい、だから大阪桐蔭の選手がだからあの下関国際に負けて、はい、あのもう全員が敵に見えたらしい。全員が下関国際を応援してるから。あ、もうだから大阪桐蔭がなんか悪者みたいな、へ、選手を集めてて、でも最後下関が勝ってて、もう球場全体が下関国際を応援してるから、はい、もう全員が敵に見えるらしい。へ、強豪校もうかわいそうじゃん。まあそうですね、そんなのだって強豪校行くにも行くのでね、うん、全員が幸せになれないからね、うん、
でその中でレギュラー争いもあるし、うん、でしかもねそんないい選手集めたからって強くなるわけじゃないんだよ、はい、それはもうプロ野球が立証してるわけ、うん、ドラフトでいい選手ばっかり取ったのに強くなってないところもあるじゃんね、うん、だから高校だっていい選手ばっかり取っても優勝できない可能性もあるよね。ソフトバンクなんて別にいい選手取ってないけど未来に向けて育成選手いっぱい取って、うん、そこから育ててって言っていい選手になったっていうところもあるし、うん、最初からものすごいいい選手ばっかり取ってからって強くなるわけじゃないじゃん、はい、だからその大阪桐蔭の選手たちの頑張りとか、うんね、そこの努力とかを全部無視されて、うん、でなんか負けてイエーイみたいなはみたいなとか思うわけ、うん、でその中で、はい、じゃあどんで仙台育英とか、ね、下関国際決勝になった時に、うん、大阪桐蔭が負けた瞬間誰も言わなくなったの、はい、この越境入学の問題について、うん、で俺はもうそれがもう大阪桐蔭俺はもう大阪桐蔭の OB でもなければ監督と話したこともないし、はい、大阪桐蔭のことなんて微塵も何とも思ってないけども、うん、明らかに理不尽すぎると思って、うん、だから大阪桐蔭に対してそのイメージが強いんですよね。他の学校ももちろん越境入学の人が多いんですよ。で仙台育英、うんね、優勝した結構います、ね宮城県内中学校の出身者は9名、うんはい、でメンバー登録18人、うん、だから半分が県外です、はい、山形3名、岩手2名、青森1名、福島1名、大阪1名、広島1名、はい、で、中学校が宮城っていうだけで、うん、ひょっとしたら中学校から越境してきてるかも分かんないけども、はい、基本的に中学校がどの県から来てるかっていうだけのメンバーだけども、はい、あとあの宮城の修校中学それも育英が育英のだからね、はい、そこからの直接だから、うん、そもうひょっとしたらそこからスカウトしてきてるのかも俺は分かんないけども、はい、基本的に9名がね、うん、だから半分越境入学ってことでしょ。そうですね、基本的にこのぐらいいつもいますね、はあ、で下関国際、はい、野球部このぐらいそうなの、うん山口県内中学校の出身者、うん、1人です、兵庫県5人、広島県4人、福岡県4名、大阪府3名、うん、和歌山県1名、はい、でだからまあ中学校がそこだから、はい、ひょっとしたら山口県生まれてその中学校行ってる可能性あるけどもね、うん、でも基本的には山口県出身者1人です。でも別に越境入学なんとかとか言わんじゃん、うん、そうですね、イメージがないんですかねやっぱり。そのいやだからこの大阪桐蔭が強すぎるためにそうやって言ってるだけでしょ、うんうん、そうですね、その人たちの努力を全部無視してね、うん、でちなみに東京、はい、日大三高、はい、この甲子園ね、うん、東京都出身中学校5人です、うん、はい、神奈川4、栃木2、大阪2、千葉1、埼玉1、山梨1、兵庫1、うん、5人しか、だから13人、県外、はい、うん、横浜高校、神奈川県中学校出身7人、うん、あと東京に、静岡に、熊本に、岩手1、千葉1、茨城1、岐阜1、佐賀1です、はいはい、でじゃあちなみに大阪桐蔭じゃどうなんやっていう、はい、出身中学校を、うん、大阪府出身4人、岐阜3、京都2、滋賀2、千葉1、愛知1、三重1、奈良1、兵庫1、和歌山1、熊本1なの、うん、だどこも変わんないの、うん、そうですね、ほぼほぼね、うんうん、ってなった時に、うん、なんで大阪桐蔭だけ言われなきゃいけないやっていう、まあ言われがちになっちゃうんですね。ね、強すぎたらよ、まあ、強すぎたら言われるってかわいそうじゃない、そいつらの努力なのに。まあそうですね、うん、しかも他のチームも、はい、名だたる私立、うん、ほぼほぼ大阪桐蔭と比率変わんないよ、うん、下関国際1人よ、はい、でも何も言わないじゃん、うん、それなのに大阪桐蔭だけ言われて、はい、もうかわいそうなことすんなっていう、なんかしょうもないことばっかり言いやがってみたいな。そうですね、うん、もう本当に蓋開けてみたら、ね、それだったら全部に言えよみたいなね、うん、全でも仙台育英が勝ったらよ、はい、もう感動的にもう仙台駅めっちゃ見てきてたじゃん、はい、人白河の席越えてみたいな、はい、であのお寺の人もね、うん、あの通行手形みたいな前川渡してって、はい、いやそれでいいじゃんね、うん、いやそうだと思いますよ、うん、そういうのにしょうもないこと言う人がいっぱいいるから、うん、同じことなのに一部のところだけ否定されてみたいな、うん、で負けたらうーみたいな感じになってよ、うん、かわいそうでならない、ね、まあ、もちろんすごく常に強い学校っていうのはあると思うんですけど、うん、でも常に勝ち続けるっていうことも大変ですし、うんうん、大阪桐蔭にもちろん入ることも大変ですし、そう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 、うん、でそこで頑張ったから結果勝ってたわけでね、うん、はい、それなのになんかもう、うん、負けてざまみたいな、はい、もうありえない。しかもその他のところもその越境入学多いのによ、はい、でしかも俺は大阪桐蔭も何回も言うけど別に俺は保護者でも何でもないけど、うん、岐阜、京都、滋賀、三重、奈良、兵庫、和歌山、岐
近畿じゃん、ほぼ近県じゃん、うん、はい、まあ、あの岐阜とか三重とかはね、うん、あの東海地区だけども、うん、ほぼそんな全国から別にじゃあ東京とか神奈川とか千葉とかがいっぱいいるわけじゃなくて近県じゃん、うん、普通じゃないのっていう逆に、うん、だって東京の高校でも千葉からとか神奈川からから来るし、はい、千葉の高校とか神奈川の高校でも東京からとか、はい、そんな大きく変なわけじゃないじゃんね。まあそうですね、うんうん、そういうなのにもう俺はもうやめろっていう、今後一切そういうの言うなっていういや、そのそれ、いや言ってもいい、うん、言ってもいいけど、はい、全校に言えっていう、全校調べて全校に言えっていう、大阪桐蔭とかそういう強いとこばっかりにフューチャーしすぎるなっていう、いやもうどこの高校がどうだとかじゃなくて高校野球のそのシステムの全体に物申さないといけないですね、そういう人は。そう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 、うん、で、うん、まあ、その中ででも学校はさ、うん、それでチームを学校を有名にさせたいとかもあるわけじゃん。そうですね、宣伝だ、事前事業じゃないからさ、うん、はい、っていうことを考えた。え、じゃあ野球だけなのみたいな、うん、他のスポーツ俺知らないよ、はい、他のスポーツは集めてないのっていう。いや、サッカーとかね、うん、柔道とか、はい、バレーとか、うん、バスケットとか集めてると思いますよ。でもあんま聞かないよね。で蓋開けたら多分結構行ってると思いますね。違う違う、報道で聞かない。ああ、報道でですか、影響があって。うん、野球みたいに、うん、でも私の中ではもうそれが当たり前として受け止めてましたけどね、うん、だから別に、はい、それはそれでいいじゃんね。うん、そうですね、頑張ってね、うん、じゃあもっと言ったら、はい、じゃ公立の公立のルール変えたらいいんちゃう。バンバン取ってこれるみたいな、集められますよっていうそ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 う、そう、まあ、なんか集められないっていうのがあるからこそ、なんか県立高校とか公立が甲子園とか出ると、うん、あ、公立なのにすごいねとかね、うん、なんかまあ言われたり、だから逆に私立に制限かけるより公立集めれるようにすればいいんだよ。あ、まあいろんなあれはあるかもわかんないけどね、はい、俺は今思いつきで言ってるけど、うん、まあいろいろとこうできないっていう、ね、うん、自治体関係あるかもしれないですけどね、うんうんうん、あとなんか一部の報道で、うん、なんかその強豪校の監督は、うん、いっぱいもらってるみたいな、はい、お金ね、うん、報酬出てたの、はい、ダメなんかっていう仕事だろっていうね、まあ、それはだって一律じゃなきゃいけない理由もないし、うん、高額になったとしても別にそれで学校側はそれで雇いたい、うん、雇われる側はそれだけ欲しいけどそれくれるんだってやりますだったら別に仕事だからいいじゃんね、はい、うん、スローなんでごちゃごちゃ言われなきゃいけないやっていう、そうですね、もうこんなニュースばっかり見て絶対言ってやろうと思って、うんですよ、県内の高校にしか野球部入っちゃいけませんみたいな決まりができたとするじゃないですか、そしたら多分ね中学校から転校すると思う。そう、私もそう思うんですよね、うんうんうん、ただやあのだって絶対もうちっちゃい頃から大阪桐蔭に入りたいとかいう子とか絶対いるじゃないですか、うん、憧れ、うん、あそこに入りたい、うん、そしたらもう家族ぐるみで引っ越しちゃう気がしますよね。あとあのお母さんだけ行く、あ、住所だけ変えてで一応その席というか住民票、そうそう、住民票を置いてそこ住んでない可能性あるよね。ああ、政治の立候補じゃないから住んでなくてもいけるじゃん、うん、だからその住民票だ、そのルールとしてどうなのか分かんないよ、はい、あとは中学校から抱え込み始まって、はい、でもこれってさスポーツだけじゃなくて、はい、勉強でも学区あるじゃん、はい、だからこの優秀な公立の学校、徳島とかそうなんだけど、うん、ありますってなった時にこの地域に住んでる人は入りやすいのよ、はい、でも違う地域からこの学区の優秀な高校行くためにはこの地域にいる人よりも、うん、と点をめっちゃ取んないと偏差値上げないと入れない、はい、だから、うん、中学校から転校してここに住むっていう。そしたらこの優秀な、うん、県下でも優秀な高校に持ち点低くても入りやすかったりするわけよ、はい、うん、だから勉強でもそういう人いるんだから、いますね、うんうん、だから別にスポーツだってやるから一緒じゃんっていう、はい、そうです、勉強もやってますね、うんうん、だからもうごちゃごちゃ言うなっていう、はい、しかも野球ばっかり、他のスポーツも言ってるのかも分かんないよ、はい、だからもうね俺はもういつも言うけど甲子園とかをネタにして自分の発言力を増そうとするのだけやめてくれっていうもう他のスポーツも、いや言ってるのかもしれない、俺が見てないだけかもわかんないけど、はい、言ってるかもしれないから言ってる人には申し訳ないけども、うん、もし甲子園とか野球のネタばっかり批判してる人たちには言いたい、うん、バスケも相撲もみんな行けっていう、はい、だって相撲だってめっちゃ結構行ってるからね。あ、そうですか。そのそこの学校のとか、うん、越境してよ、はい、強くなるためにはとか、うんうん、なんで野球ばっかりやねんっていう、うん、もうこれはもう声を大にして言いたかったんで今日好きな放題言いましたっていう動画です、はい。そうですね、はい、まあちょっと全然違う視点ですけど、結構もうプロ野球選手とかみんなやっぱり出身と高校って全然違う県の人多いじゃないですか、うんうん、私は個人的に、あ、
そうなんだ、マー君って北海道のあれだけど出身は兵庫なんだとか、そうやってる見方も楽しいので、うんうん、あのいいと思います。ということで、はい、言うなら全チームに言う、はい、一部のチームのために言うのやめてください。はい。